生誕祭、これで元気なまつげで出演できます。こんばんは。ちょっとギフト読んでいきます。ベンジャンスイズマインさん、10周年クマ、福ちゃんお疲れ、ニコ、モリモリさん、ダルマ、ジュンダイさんお疲れ、サワッチャさんお疲れ、マクールさん、 NT さん、ジュウコウさん、お断りです、めちゃきのこさん、アルテミスさん、ハート、朝生テレビさん、ハート、アルマサトリアさん、バラ、おだしさん、ガードリさん、ジュウ、福ちゃん、ジュウありがとう、中田さん、お断り、朝生テレビさん、だるま、福ちゃん10周年クマ、アルテミス30、中田さん10周年クマ、陣内さん、クアドリさん、アキモさん、朝生テレビさん、春坊さん、 BD マンさん、ラクさん、コウジさん、しんちゃんさん、10ありがとう、カメさん10周年クマ、福太郎さん、かわいい、ありがとう、ビヨン、ラクさん、ハート、タカさん、10、タケシさん、大吉さん、ハート、ファニーさん、10ありがとう、ビョンビョンビョン、コウさん、10、時すでにお寿司さん、お断り、スカイホエールさん、大吉さん、ハート、忘れっぽいもちさん、ハート、マルさん、10、台湾ジョジョさん、ラブレター、ありがとう、パイのみさん、ペロペロキャンディ、ありがとう、カズトモさん、マスク依存症さん、モリモリさん、10、シェンさん10周年クワ、アンバーさんお疲れ、ありがとう、時すでにお寿司さん、忘れっぽいもちさん、マスク依存症さん、ハート、さとこさん、花束、バラちゃん、バラありがとうございます。こんばんは。マリオ2さん、バラ、ミッキーさん、ペロペロキャンディ、ありがとう。今日はね、お休みだったので、久々お休みの日だったので、ちょっとまつげパーマに行ったりしてました。じゃじゃーん、ちょっとあ今日メイクしてないからあんま近く行けないけど、じゃじゃーん、月に1回のまつパーに行きました。わーい。もうね、今週末土日ってイベントだし、来週もリリーベと生誕とで、レッスンとかがいつ入ってくるかわからないから、ちょっと行ける時に行っとこうと思って行ったんだけどさ、私が松葉に行く日絶対雨降るんですよ最近。で今日も雨降ってて、でね、まつげパーマって水に濡れると良くないから、あのお風呂とかもしばらく数時間は入らないでくださいねって言われたりするぐらいなのね。なのにいつも雨降ってるから怖かったけど大丈夫でした。今日は雨が降る前に帰ってこれました。そう、雨。スプマンテさん、ラブレターありがとう。楓さん、ハートありがとう。みほりのクッキー美味しかったです。めちゃくちゃ美味しかった。あとパセリン家にあったあの卒婚の差し入れのお菓子たちがついに消費しきれましたので、明日からはお菓子を断つ生活を再開できそうです。やっと、もうお菓子の日々で、ラスクとか大量にあったからやっと食べきれました。ほっとしてます。一気に食べた方がね、めっちゃ美味しかった。ゆっくり味わいながらいっぱい食べた。アルマサトリアさん、ハートありがとう。こんばんは。うどんも美味しかったよ。うどん、久々うどん食べた。いつぶりだろう私がうどん食べるのはってぐらいぶりに食べました。1年ぶりとか2年ぶりとか、結構久々にうどん食べた。最後にうどん食べた記憶は研究生の頃、24時間生配信をしてみちゅさんとあかりんさんが作ってくれたうどんを食べたぶりぐらいにうどん食べたかもしれない。もしかしたらそれ以来でした。
こんばんは。そう、うどん食べたいなと思ったけど、たまに小麦でねアレルギー出るんですよ。たまになんか出る時と出ない時があって、体調の問題か分かんないけど、顔が赤くなったりとか、なんか体調崩したりする時があるから、ちょっとビビりながら過ごしてたらなかなか食べる機会なくて、やっと食べれました。全国ツアーの愛知でもらった差し入れの味噌煮込みうどん食べた。美味しかった。ちなみに賞味期限が11月1日だったらしいやばーい、やばすぎ。11月1日のうどんを今日11月6日に食べました。ぴょん、近づけよう。めっちゃ美味しかったです。あ、運動後に食べると症状が出る場合がある。え、そうなのかもしれない。なんか歩いた後とかに食べると結構やばかった時があったんですよ。2時間ぐらい記憶を、あのベンチに一旦休憩しようと思ってベンチに座ったら2時間ぐらい経ってたっていう時があって私はそれがソラハさんと初めて喧嘩した日、去年の9月ぐらいに一緒にパンケーキかなんか食べに行ったんだけど、その帰りにね2時間記憶を失ったから、もう恐ろしいです。小麦、こんばんは。レネさん、ペロペロキャンディーありがとう。浦部さん、アイスありがとう。12月20日、12月20日なんだ12月20日って。おたけさん、ペロペロキャンディーありがとう。こんばんは。みんなもう11月っていう実感湧いてますか？私は全然11月が来てるっていうの忘れてて、なんか分かってるんだけどね、メールとかでは11月って送ってるし、誕生月っていうのも理解してるけど、あんまり体が11月を感じてなくて。なんか暑くなかったですか今日？今日暑くてさ、上着持ってたけど荷物になっちゃったぐらい暑くて、ジメジメしとったけんかな。来週から一気に寒くなるって天気予報で言ってたよ。怖っ怖っ怖っ。最高気温がね下がってた、来週天気予報やだわ、困る。あの衣替えが衣替えさ、2週間ぐらい前から途中ですって言ってたんですけど、まだ終わってなくて、まだしてません。だからやばいです。お、同じ日が誕生日、もうすぐだね、あと10日だね。実感が湧きません。なんか今年生誕が当日にあるから一気に終わっちゃうから悲しい。別れてる方が2回誕生日があって、おめでとうっていっぱい言ってもらえるの。宮口さん、ハートありがとう。今ね広島、あのドリミネーションって言って、広島の平和大通りっていう大きい通りでイルミネーションが毎年あるんですけど、それの準備がもうできてて、この前なんか試運転みたいな、なんだ試点灯式みたいなやつがあったみたいです。そう、今年は11月の17日から始まるらしいけん、あとあのお祭りの準備も始まってました今日ね。恵比寿港、恵比寿港。たいしさん、ラブレターありがとう。楽しみだね、いろいろと。冬は11月も盛りだくさんですよ。みんなさ、 STU ウォーカーの存在忘れてませんかね。
みんな覚えてるかな。STU ウォーカー出るの知ってる？みんな STU ウォーカーをゲットしてぜひ聖地巡礼してくださいね。パセリも出てるからね。表紙にはいないんだけど、表紙はショールームイベントで1位だったリコチと、あと選抜のあの先輩方とかヤンヤンとかが出てるんですけど、表紙にいないけど中にはいるので、まだ見てないけど私も。よろしく。発売日13日月曜日です。よろしくお願いします。私ね、ノエミーさんのね、ノエミーウォーカーも見たんだけど、情報量すごくて、これノエミーさんのやつとか STU のやつも楽しみです。ノエミーさんのこんないっぱい一人一人が楽しみ、ワクワクです。一人一人のページとかねあったから。こっちはでも STU の方はどうかな、48人分あるかな。いろいろなんかインタビューとかアンケートとかも答えたからきっと載ってるはず。また完成品見たらお知らせができると思います。お待ちください。あれ収納したいのに、ポン、うん、難しい、収納できなかった。しゅんさんお疲れ、ありがとう。タンソンさん銃とハートありがとう。マクールさん、バラ、カズトモさん、ペロペロキャンディー、カチューさん、コカジアさん、ハートありがとう。でもお断りです。コカジアさんお断り。シンさんバラ、スケモンさんバラありがとう。王さんハートありがとう、ありがとう。忘れてました。あら、ノエミーウォーカー買いました。いや、ノエミーウォーカー買ったのに STU ウォーカー忘れたんですか。ゲットしてね、飾っとく。ゲットして、あ、そう、ヤンゴローの写真集もシングル発売日と同じ日ですよ。ヤンゴローとのツーショットをね載せるタイミングを逃してます。相変わらず15日にしようかな。でも15日はシングル関係のツイートするよね。明日にしようかな。どうしようかな。やすべえさん10ありがとう。バラちゃんハートありがとう。山猫坊主さん10周年クマありがとう。こんばんは。いろいろ情報を追ってください。大変と思うけど、今日はね、松葉に行った後にあの無印良品に行きたくって、タワーレコードにも行ったんですよ。なんで無印良品でタワーレコードって思うかもだけど、広島はあのタワーレコの下に無印があって、だからあの行き方的にタワレコを通る方が行きやすいんですね。だからそれでタワレコ行ってメッセージカードをね書いてきました。あとパネルの裏にもまた書いてきました。久々だった。8月ぶりでしたね。裏面見たら、私はあの裏にねメンバーのパネルが一人一人あるんですけど、その裏に来た日を書いてるんですよ。でそれ見たら8月ぶりで3ヶ月ぶりだった。びっくり。結構頻繁に行ってたけど書き忘れかもしれん。よろしく。自分のメッセージカードも書いたし、でもね今ね多いの、あの愛子も沖さんも他のメンバー多すぎて、書きたいやつが多すぎて、でも自分のとココアさんのしか書けなかった。もう書きたい、もういっぱいありすぎた。今の時期11月と12月生まれ多いから、とりあえず自分のだけ書こうと思って書いて、スルハさんと言ったから、スルハさんにパセリの書いてくださいよって言って強制的に書かせたから、ついでに自分も書きました強制的に書いてもらいました。なんて書いてるかまだ見てないから楽しみにしたいと思います。そう、自分のに書いた。
書いてって言ったらおめだけでいいって言われて2文字でいいって言われたけど、きっと2文字じゃないはずです、きっと。なんでココアさんかって言うと、パセリの横にココアさんのやつがあったからココアさんの書いた。いっぱい書きたかったけど、いろいろ、ももちゃんとかも書きたかった、ノアピとかもあったし、本当にめっちゃあったんですよ、本当に多くて、この時期の誕生日メンバーだから、また改めて行きたいと思います。あとリンゴ飴も今日も行列だったから断念した。全然ね、行列が収まらないんですよ、あそこの期間限定のリンゴ飴やばいよ、1月で閉まるのに、もうそこが閉まったら代官山に行くしかないっていうのに、代官山か福岡に行くしかないっていうのに、いつも行列だから諦めちゃう。カズノシンさんお疲れ、ありがとう。白熊さんありがとう。昼休みさんハートありがとう。いやめっちゃ行列、なんかねパルコの入り口にあるお店なんですよ、リンゴ飴のお店が。で入り口を飛び出てパルコの建物沿いに行列がある時もある。もうずーっと並んでるの、困っちゃう。でももう2回食べたことがあるんですけど、もうすでに食べたことがあって美味しいって分かってるから食べたいなーってレベルです。そんな感じです。食べてみたいなーとかじゃなくて、もうすでに食べたことあるけど、あーまたあれ食べたいなーぐらいの感じだから、まあ空いてる時に行きたいなってね、並んでる、困っちゃうわ。かまちゃんアイスありがとう。かずのしんさんスイーツありがとう。クッキーとかもたくさん入ってるスイーツありがとう。ハートもありがとう。パッちゃん、あ、卒コン時行列だった。え、もう毎日行列じゃん。そしたらはあ、今日月曜日だからさ、3連休明けの月曜だから空いてるだろうなと思ったら全然多かったね。おかしいなあ。 DMM のアーカイブ見てます。お、昨日のやつ卒業公演見てるの。ジロ君お断りです。パセーラで美味しい店見つけた、教えてほしい、教えてほしい。ちょっと食い気味に言ってしまった、教えてほしい。パセーラ行ったの、え、教えてよ、教えてよ、教えてよ。カットしてる方がおじさんには食べやすかった。いや私もだよ、私もカットしてる方が好き。カット1回丸ごと1回食べたことあるけど、カットの方がやっぱあのね、丸ごと食べたらねここの周りがベトベトします、丸かじりすると。サバさんバラ、つかさんハートありがとう。え、何パセーラの美味しい店知らないぞ私は。今週仕事頑張らないと来週行けなくなるから頑張ってる。それは大変頑張って、来週はパセリの人生に一度しかない26歳の生誕祭よ。そしてリリーベ、キャー、やばい、もう1週間後と思ったらやばい。話したいことがまだまとまってないです。ああいうのって夜中にさまとめた方がいいよね、詩人タイムに考えた方がいい気がするんですよね。わー、やばいな。スタバの新作今何ですか。スタバあの黒いやつ終わった。今何、ご飯屋さんは、結構並べる、並ぼうと思えば並べます。なんて言ったってオタク育ちだから全国握手会育ちの女だから、並ぼうと思えばどんな列でも並べます。グッズ列、入場列、握手会のレーンの列、もうどんだけ並んできたか、あと足腰は丈夫です、あとユニバでどんだけ並んでるか、だいぶ並べます。でも
空いてる時があるんじゃないかなと思っちゃうと並べない。今日じゃなくてもいいんじゃないかなとか思っちゃう。1階のパン屋とアロフトかな、7階のオムライス、卵と私かな、違うかな。カズノシンさんありがとう、かわいい、ありがとう。ミスターさん10ありがとう。 ST ウォーカー注文しました。楽しみですね。私はまだ見てないからさ、楽しみです。どんな感じなんだろう。こんばんは、としさんハートありがとう。カジノ粉店さんお断りです。あ、正解。え、卵と私行ったことあるよ。ヤンゴローと行ったことがある気がする。ヤンゴローと研究生時代に行って、でイオンモールにもあるんですよ。でイオンモールはあれはね、アーナと、え、ソラハさんとアーナと行ったかもしれない。3人で、多分そう3人で行った。なんかね、3人でまだ今ほどソラハさんとも仲良くない時期に行きました。なんかね、広島のイオンモールで、広島県内唯一ミスドの食べ放題、ドーナツ食べ放題があるお店があって、でそこがモスバーガーとミスドのコラボレーション店、モスドっていう、だからモスのポテトも食べれるんですよ。モスのポテトも食べ放題だし、ドーナツも食べ放題っていう神の店舗がありまして、でそこにまだコロナ禍だった頃に行きたいってなって3人で行って、お店の前に着いた瞬間、あれってこう見たら、ポップみたいな看板見たら、やってませんみたいな、ただいまやっておりませんみたいな、コロナ禍などでやってませんみたいな出てて、えってなって、それでオムライス食べた気がする、確か。で無言で帰ってきた思い出がある。今ほど仲良くもなかったからさ、今だったらもう何でもペチョクチョ喋るけど、もうその時はもう先輩とあのお出かけっていう緊張だったので、そう。でその後サラハさんお仕事、こういうラジカなんかがある日だったから、あのそんな盛り上がらず帰ってきた記憶があります。コウさんお断りです。いっちゃん10ありがとう。みつさんバラありがとう。そんな思い出の味だな、オムライス。アロフトはあの私が前におすすめしたことのあるここからっていうパン屋さんがねあったんだけどね、そのパン屋さんがアロフトになりました。なんとびっくり、なんとびっくりです。変わっちゃいましたね。そう、ここからってパン屋さんが、気づいたら違くなってた。そこのなんかクロワッサンなんちゃらみたいな丸いやつが美味しそう。クロワッサンなんちゃら、クロワッサンロールみたいなおしゃれなやつが美味しそう。あ、合併したの？そうなのか、いつの間にか変わったんですよ。そこのね、なんかこんぐらいの一粒80円か90円ぐらいの、いや50円かな、なんかすっごい安いミニサイズのもちもちのパンがあって、それがすごく好きだったけど、まだあるかわかんない。バラちゃん10ありがとう。美味しいよねパンは。パン食べたい。生誕終わったらパン食べよう。ちょっとしばらく小麦粉断ちたいから、生誕終わったら食べるものリストにパンを追加します。パン、パン屋さんのパン、焼きたてだとなおよし。スーパーでもあるの？ほい、パちゃん。あ、ユミコさんのアバターだ。暗闇アバターだ。サゴードさん、10周年クマ、10ありがとう。大阪のひろしさんお断りです。
過去塩抜きしたいと思ってるけど、生誕の前の日がリリーブだからお弁当は食べます。お弁当はもうゼロキロカロリーやからね。マイカーのお手紙まだ間に合いますか？全然間に合うと思う。多分マイカーの担当の方が変わったから分かんない。どうなんだろう。もう台本来たんですよねMC 進行台本がもう来てたから、もしかすると決まってんのかな。いやでもまだいけるんじゃないかな。どうだろうね。まあ出すだけ出してみるってのもありです。ぜひお願いします。ひりやすみさん、バラ、ミッチーお断り、しんちゃんさん、レインボースター、ありがとう、ありがとう。いや変わったっていうか、なんか増えた、増えて、どうだかな、分からんね。でも多分読むの私な気がするんですよね。やばい、あれ尺に収めるの難しいもん、レディオネームの。てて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 。はい、 STU48 2期生のパセリこと尾崎セリカです。今日は私がお便りを見たいと思います。レディオネーム、なんとかなんとかさん、なんとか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 の抱負を教えてください。悩む時間があって答えて、トゥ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 マリトッツォだから、トゥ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 が覚えられなすぎて、みんなでマリトッツォで合わせたんですよ。なんかそのマリトッツォの音までに間に合わせるのが難しい。そう、でも MC でも読まれるんですよ、単独公演だから。で MC の方だったら長さも全然何でも大丈夫そうな気がする。なんなら長い方がいい気がする。11月ですが皆さんは食欲の秋だと思いますけれども、みたいな、最近食べて美味しかったものは何ですかとかね。えユミリンさんが卒業公演、卒業コンサートしたけど、マイカーのみんなはどんなことしたいですかとか、この前卒コンでもココアさんがココアさんがね言ってたけど、まえちゃん10ありがとう、ゴンベンさん10周年クマありがとう、ダーソクさん10、ジェセオさんハートありがとう。難しいよねお便り送るのって。はがき職人ってすごいな。なんで思いつくんだろうネタが。常にさ生きてる中で、例えばこう歩いてる時とかに、そうお風呂入ってる時とかシャンプー中とかに、ああれ送ろうと思うのか、何か送るかどうしようかなって考えてるのか、どこからその才能は来てるんでしょうか。はがき職人の皆様、マチャルさんハートありがとう。100枚くらい毎回送る。じゃあ読まれてるのは本当に一部ってことか。みんな読まれなくても落ち込まないでください。数打ち当たる方法かもしれないやば、100枚、そんな無理やな。わわわさんお疲れ午後ありがとう、まちゅるさんお断り、コメント職人なコメント職人、コメント職人はどうですか、どうやって思いついてますか。みんな面白いからな、コメント。ショールームコメント職人の皆さんこんばんは。チリパね、チリパ、チリパと恋ラジで読まれやすいかね。ダダダダダさんラブレターありがとう、ちゃんと1回で読めた
どの数を頭の中で数えられた。下北、いや下北はね結構全部読んでくれますね。お便り、みんないつもありがとうございます。お便りもだけどコメントもありがとうございます。とっても面白いです。心の中で全部読んでます。チリパは真面目な質問が読まれる傾向。確かにその時期にあったやつとかね、例えばシングル関連の出演メンバーだったらシングル関連とか、選抜、初選抜のリコチとかソラハさんとかの時は確かにそういうの多かった。で珍しいコンビだったら2人の馴れ初めみたいな、そういうの確かに真面目かも。まあ、チリパはねお便り読まれた中からさらに1人だけふりかけもらえるからね。ジャーパングさん、ペロペロキャンディーありがとう。うっかりやんこさんお断り、もちはたさんハートありがとう。みんなと私の馴れ初めは何ですか。馴れ初め、パセリとの馴れ初めはどこで出会い、どこで恋をして、どういう経緯で今の関係に至るのか。さとこさんハート、ジャーパングさんハートありがとう。馴れ初め、パセリがショールームでお腹の音グーグー鳴らしてるの聞いて、これが運命の人やと思いました。そんな感じかな。みんなあれは冬の渋谷。そうか、あん時か。あ、お手紙で書いてくれるの？楽しみにしとくね。そうだよ、ファンレターの送り先もまたメールで送ります。今日は自己紹介メール送ったけど、なんか情報量がさ、情報量っていうかあのテレビ番組の数が多すぎてあまりに長文だったから、メールの返信とファンレターの送り先は別にしようと思って下書きに入れっぱなしでした。また明日送ります。マリオ2さんハート、山口さん10ありがとう。ショールームからの PR 舞台新規、ほーほほほ、2期生が配信始めた時に回った時、ほーめっちゃ早い。ショールームで暑い中おばあちゃん家の廊下で配信したのを見て、絶対この前のさあれじゃん、障子が破れてる時でしょ、後ろの障子破れてて穴開いてる時じゃない、それそれかパセがあのお化けに怯えてた時、足音とお化けに怯えてる時。うわー珍しい。みつさん10、かずのしんさんラブレター、さらすやかさんハート、じゅんなゆうなさんハートありがとうございます。臨場と捜査一課長が外されてた、え、それも好きだよ。あん時思い浮かばなかった。旅人デラックスさんハートありがとう。さすがに送り先覚えた？本当？ちゃんと言えるの？郵便番号から言えるの？広島郵便局支所箱第4号 STU48 尾崎セリカ様、セリカちゃんでいい、呼び捨てでもいい、様とかつけなくていい。ふんふん、刑事もの好き。でもねあのさ、夏はツアーであんま家にさいる時間なくて、あの科捜研の女の録画が溜まってたんですよと思ったら秋ドラマが始まっちゃって、相棒の録画が溜まってます今。
卒業コンサートのレッスンで全然見れてなくて、だから今は夏のドラマと秋のドラマがどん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 溜まっていってますね。家事ヤローンの消費を今やってる。阿部寛さん、アドバルーンありがとう。びっくりした、急にここになんか現れたんですよ画面上で、えっと思って見ちゃった、びっくり。アルテミスさん、ハートありがとう。さとこさん、銃ありがとう。ショールームでポチャコのぬいぐるみを使ってバイクのモノボケをしていたのを見て、全然記憶にない、そんなことしてた私。でもポチャコだったら絶対私だよね。嘘、変なの、それ見て好きになったの。変だね私、全然記憶にないです。こんばんは。刑事物の2時間ドラマ見ます。赤い霊柩車とか見ますよ。あれはあれはなんか刑事物ってより葬儀屋の話だけど、そういうの見るよ。特別番組みたいなやつも見るよ。クロさん、ハートありがとう。ジュもありがとう。でもこの前のやつまだ見てないんですね、遺留捜査。県民賞、いや私はねマツコの知らない世界の取りだめを見るときが幸せ。飯テロを、なんか私飯テロ食らうの好きなんですよ。空腹の中飯テロを食らうのが好きな飯テロド M なんですけど、だからそういうグルメ系の番組をよく見ます。朝起きてメイクしながら空腹で見るとか、そんな感じで自分をあの空腹状態を追い込む。こんばんは。しんいちさん、じゅありがとう。お疲れもありがとう。今のね秋のドラマはね相棒しかまだ見れてない。相棒オンリー。そう、噂のお客様とか有吉ゼミの大食いとか見るで追い込む、空腹状態で食べるのが好きです。しんいちさん、アイスありがとう。陣内さん、ペロペロキャンディありがとう。こんばんは。みんな今日は、今日じゃないわ、今週はあの水曜日じゃなかった、木曜日の夜ですよ、瀬戸茶で。で水曜日は東京 MX の皆さんですよ。よろしくお願いいたします。よろしく見てください。瀬戸茶で、もう次最後や、ラスト瀬戸茶でや。また出れますように。なんかね今日も流れてきた、そういえば X でヘトチャレの視聴率がいいみたいな記事が流れてきたから、いいねをしときました。イエーイ。ワン、東京は再放送って書いてあった。嘘、そうなの。じゃあ見れないの、パセのこと。立ち乗りコースターで叫んでるの見ました。あの立ち乗りコースターやばい、重力で座っちゃうんですよ。でも出発する前にね、出発する前に絶対に座らないでくださいねって言われたんです係員の方に。絶対に立ちっぱなしでここをしっかり握ってくださいって言われたけど、無理なんよ。もう一回転するんだけど立ち乗りコースターが、どう頑張ってもこうなってしゃがみ込んじゃう。あれみんな なるんじゃないかな。乗ってみてほしいです。聖地巡礼してほしい。ワシューズオンハイランド行ってほしいな。皆さんぜひ行ってくださいね。そう、立ち乗りなの、めっちゃ怖い。しかもワシューズのワシューズオンハイランドコースターあるあるなんですけど、
あの車のさシートベルトみたいな、バスとかに乗る時のさ、あのこうじゃない斜めじゃない腰のとこにあるベルトあるじゃん、あれなんですよ、ジェットコースターのベルトが。だからさ怖いんです、めっちゃ怖いのそれが。え本当にこれで大丈夫って、落ちないってなる、そういう怖さがある。高さの怖さとそのスピードとか絶叫の怖さもあるけど、そういうなんていうの設備の怖さみたいなのがそうあるんですよ。ちょっと行ってみてほしいです、みんなに。放送見てパセリなんで怖いとか言ってんのとか思う人はぜひ行ってほしい。あそこいろいろあったから行ってくださいね、みんな。聖地巡礼好きでしょう、ポキパセ聖地巡礼してください。そう予告で大木さんって言った、もうあんなに、なんかさ私が予告でバンジーのねあれ登ってるんだけど、私が上からなんか大木さんとか呼んでるのに、大木さんなんかふんみたいな、なんか平気な顔してて全然助けてくれんかった。コアラさん10ありがとう、風のシーザーハートありがとう。しかも私は遊園地だったから、やった奥さんと遊園地デートやーとか思って行ったら別チームでしたやったーって、奥さんとロケやーとか思ったら全然あのバトル形式だったから、ただ同じ敷地内にいるだけで何でもなかった。悔しい、せっかくの沖さんとのロケが別行動でした。また行きたいな。え沖さん絶叫行けるらしい、私は無理だったけど余裕そうだった、オープニングから余裕そうだった。うん、ちょっと今度要望送っといてくださいみんなが要望送っといて、パセリとオキちゃんのデートを放送してください。絶叫ね、いや観覧車一番怖かったから私いろいろ乗った中で、あの立ち乗りコースターとかいろいろ乗ったけども、一番怖いのが観覧車でした。めっちゃ怖かった、ゆっくりだから、高所恐怖症だから。景色が綺麗だよとかカメラマンさんが言ってくるのだから、パッて見て一瞬だけ見てもう無理だった。弊所も無理なんですよ、弊所と高所と暗視は最近大丈夫だけど、15分ぐらいだったんです観覧車、無理や。そう、ぜひ乗ってください。あの MV の聖地巡礼するときは、あの沖さんの撮影場所行って和集山ハイランド行けると思うので、パセリもちなみに岡山なので、沖さんとパセリが岡山撮影だからぜひ行ってください。あのねストチャレの1週間後ぐらいに MV で、あ違う逆だ、 MV の1週間後ぐらいにストチャレがあって、でその MV の時にね、あのバスの中から見えたんですよ、和集山ハイランドが、あの丘の上みたいなとこに。うわあれ絶対和集山ハイランドよと思って、絶対に人生で行くことないわと思ってたら、その瀬戸ちゃんのスケジュールが入って、あ沖さんと飲んだ嬉しいと思って、たマネージャーさんから絶叫とか大丈夫ですかって来たんですよ絶叫とか乗れますかって言われて、
待ってこれ瀬戸チャレじゃねってなって心の中で、あでも絶叫苦手ですって言えば大丈夫かと思って、絶叫はテントウムシコースターならいけますって送ったら、了解しましたわかりましたみたいな聞いて、普通にありましたロケ。そうまさかの、もうね確認があった時には決まってたらしくて、マネージャーさんから後から教えてもらったけど、もうすでにその時点で絶叫だし、ロケのメンバーが先に決まってその後にやることが決まってその後に確認したらしいから、パセリが何て言っても絶対に絶対にでも意味なかった、いけると思ったらしいですでもいけましたよ、ちゃんと乗れたよ、そう決まってたっぽい。でも念願だったからね嬉しかったです。出れなくてさ、ずっと出たいよと思ったから嬉しかった。よさなこさんお断りです、10個お断り。だからそういう絶対乗るもんかからの、すぐねすぐ1週間後に乗ってるっていうのも踏まえて番組はチェックしてください。おみかんさんペロペロキャンディー10個ありがとう。ペロペロペクチペクチ。そう今やユニバの年パスを購入してしまうレベルだから、あんなに無理とか言ってたのに買っちゃってるからね。なんかね年に2回行ったら元が取れるって言ってました、年パス。だからもう1回行ったから、あと1回行けば全然元取れます。やった、 2.5 回ぐらい行けばいいらしいから、もう全然お得らしいです。うん、なんかね絶叫乗る時のコツは、もう人生で一番絶望した瞬間のことを考える、で心を病ませるで、はあ、でも人生が楽しい瞬間よりもそういう自分が落ちてる瞬間のことを思って、もう仕方がない、もう身を任せようって言っても心をどこかへ飛ばす、するといけます。そうやって乗ってます私はいつも。楽しいよ、落ちる瞬間に心が戻ってくる、こう頂上のこのここの時に怖いからもう自我が返ってくる、やばい、やばい、超怖い、絶叫。大阪ラバーあればいけます。あと酔い止め必須です。なんでパセリが怖いかっていうとね、絶叫が、あのパセがもしあの気絶とかして口からゲロが出て、あゲロとか口からキラキラが出ちゃってあの背後の席の方にかかったらどうしようとか、そういうのも考えてしまうから怖い、それが怖い。だってさあやばいじゃないですか、それってそれが怖いです。一番酔い止め必須です。うん、あそう虹が出ちゃう口からあ写真撮ってくれるやつあるよね、だいたい変な顔してます、だいたいもうこんな目つぶって、そうよ出ちゃうからアイドルだからまあ可愛いかも、いちごとかカラカラなんか今キラキラ星投げたくない、あキラキラ飛んできて本当じゃん、ここに溜まってる、違いますよこれは
みんながくれた素敵な綺麗なやつ、このキラキラ。私がさっき話したキラキラは体内から溢れ出たもの、消化されてもう混ざってすごくなっちゃったものです。危険です、気をつけます。今後もまだ出したことないです、人前で。そこはちょっとミステリアスなとこ残しとく。パセのね、胃の内容物だけはミステリアスにしたカズノシンさん、バラありがとう。とっちゃん、ペロペロキャンディーありがとう。こんばんは。エイトの、え、左友さん、え、どんなやつ、表情見たい、どんなやつ見たいです。調べたら出てくるのかな。魂抜けてますか。でもパセも絶対、え、なんかさジェットコースターのやつ見たけどさ、アングルが全部この下からだったから歯の矯正しといてよかったと思いました。歯の矯正してよかったですね。こんばんは。パセさアサイをもらったんですよ、工藤莉子さんに。なんか莉子ちゃんにドライヤー貸したらお礼にアサイくれたんだけどさ、アサイのおすすめの食べ方あったら教えてください。冷凍アサイもらったので、リコチに聞いたらヨーグルトとかなんか豆乳ヨーグルトとかバナナとかと混ぜたりしてブルーベリー乗っけたりするよみたいな教えてくれたけど、何が一番美味しいかをちょっとね知りたい。トシヤさん、バラ、マチャルさん、レインボースター、石川先輩お断りです、お断りです。そう、アンピーもね、アサイ好きよね。聞けばよかった昨日。今日もね、あのアンピーのね偽アカできてるけど、もうみんな分かってる通り、あれ偽物です偽物です。あのメンバーが卒業した時に出てくるけど、もう偽物すぎますね。本人はなんかすごいねって言ってたよって言っといてって言ってた。アナの偽アカできたよって言ったらすごって言ってた。そう、褒められてましたよ、すごいって。きっとなんか迷惑だと思われたくてやってるんだろうと思うけど、よかったですね、すごがられて。これやん。そう、偽物が出た、フォローが来た、だから気づいた。ダメだよ、騙されちゃう。みんな嘘だから。石川先輩ハートありがとう。そうよ、気をつけて。プレゼント渡せました、無事に。あの会えなかったけどちゃんと渡せた。昨日買いに行ったやつ渡せてよかった。アーナがね、いるうちに渡せました。お手紙も渡せました、よかったです。置き配しました置き配で渡した。本当は会いたかったけどもね、だけど忙しいと思うし今だから置き配で。でもまたすぐ会いたいですね。会えるかな。パセリの偽アカ出たらみんな気づかなそう。え、気づくかな。
えでも偽アカ作る人って下手くそじゃないですか、絵文字の使い方とか文の構成とか下手くそじゃない、いや絶対どう見ても偽物やんみたいな感じのじゃない。だからみんな気づいてくれるはず。しいたけを今日久しぶりに食べたけど美味しく感じた。しいたけ美味しいよ、私しいたけ大好き。しいたけのために煮物買うぐらいしいたけ好きよ。私うまいかもしれん、誰かの偽アカできるかも。シナノソラハの偽アカならできるかも。あのめっちゃかしこまった文章で、で写真の画角は写真の画角をこう全部平等、こう左と右のこの写真の顔と顔のこの写真の幅を平等で、上ちょっと開けてみたいな、でハッシュタグつけてちょっとかしこまった部分書いてメールも送れちゃう。ヤオキさんうまそう、ヤオキさんえオキさんさ人間観察得意そうだからそういうのうまそうだな。ちょっと今度お願いしてみようかな、オキさんにパセリのパセリ構文作ってください。今日はオキさんのツイート見てめっちゃ笑いました。アーナの犬の名前を間違ってた、チップくんなのにチョップくんって書いてた。チョップくん、チップくんです。チップくんかわいい、一回だけ会ったことがある、かわいい、お目目がクリクリで、こんぐらい、もう顔のこんぐらい目がある。いいよな。チップくん。ね、チップくんってかわいい。クーナさん、バラありがとう。パセのしいたけのおすすめの食べ方は煮物か、そうめんのつゆにあの。スライスした椎茸をそうめんのつゆとかにつけるやつも美味しい。しんいちさんお断りです、こんばんは。チップチップ、椎茸嫌いの人多いですよね、悲しい。今日はスーパーで松茸が売ってました。松茸売っててさ、初めて見たかもしれん、私スーパーで松茸って。初見だったけど買わなかったです。食べたことない松茸、あれはあるけど、お吸い物、あの松茸の味、お吸い物食べたことあるけど松茸知らないから、本当にそれが松茸の味がするのかもわからん。人生未経験です、松茸ちゃん。どんな味なの、椎茸より濃いですか。そう、永谷園のしか食べたことない。濃い椎茸、食べてみたい。松茸、あのマイカーの焼肉の時に松茸とかないですか。松茸21時、ほんとじゃん、早っ、21時じゃん、もうお別れのタイム、お別れの時間、え、びっくり、30分ぐらい話してるかなと思ったけど1時間経ってた。ウィーン、早い、あっという間だ。アメリカ産がお安くていい感じなの？じゃあちょっと今度見てみる、またスーパー行ったら見てみるわ。トシさんアイスありがとう。パセリ TV 終わりですもん。皆さん今日も動画を見てくれてありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。
なんかショールームもさ、この辺に関連動画とか出せるのかな、こうやってクリックしたら再生されたりとか。難しい？高評価コメントもお願いします。今週はそう、六本木ヒルズ行きます。楽しみです。とってもとってもとっても楽しみです。そして日曜日はなんとピースストック HKT さんとキャー、愛知が広島に来ます。人生初広島らしいから、うわー、でも多分すぐ帰っちゃうんだろうな。なんか広島で200ぐらいしてくれないかな。愛知。あとね、私のあの一方的にあの憧れているもがみさんもいらっしゃるので、日曜日ドキドキです。そして26日はちかっぱ祭のえみさんもいて、今月なんかパセリ特月間です。ドキドキ。パセリ好き？残したことない。本当ですか？とっても嬉しいです。メンバーみんな残すのパセリだから、メンバーのお弁当にパセリが残ったらもらう係してます。私はパセリの消費頑張ってます。とっても美味しいです。栄養もたくさんです。食べてください。和也さん10、小賀さんハートありがとう。しんちゃんゲームギフト、ヒロさんペロペロキャンディー、フレーベさんアイスありがとう。松茸、じゃあ今年の目標松茸を食べることにしようかね。いや、30歳までの目標にしよう。今年26歳だからあと4年間のうちに松茸を食べてみたいです。え、そうだよ、日曜日ね、水谷千恵子さんいるから楽しみすぎる。それも水谷千恵子さんとお会いするの初めてです。いつもテレビとかで見てる方が。ひゃー、キョンシュさんハート、マクールさん10周年クマありがとう、しんいちさんペンライトありがとう。じゃあ終わりましょうかな。いや、お断りしそびれがある。あきもさんお断りです。ちゃんとパセリ食べたね、みんな。パセリ美味しいからね。大五郎さんバラありがとう。そう、あのこの前 MV かなんかの時にいたメイクさんがめちゃくちゃ水谷千恵子さんが好きで、あとユリアンレトリーバーさんが好きらしくて、今度 STU 共演しますよねみたいな、めっちゃなんか興奮気味にね、共演するよねって言われて、あ、そうなんですよ、めっちゃ好きなんですよって言われてね、その日メイクいますかって言ったら、いや多分その日いないんですけどって、友達とかがめっちゃ喜んでてって言ってました。楽しみです。私も佐田波さんお断りです。流星さん10周年クマ、林藤代さんアイスありがとう、純のゆなさんハート、31さんかわいいありがとう。では皆さん今日も一日お疲れ様でした。月曜日終わってしまうのでね、喜んでる人は多いかなと思いますね。週の始まりきついなってみんな思ってるだろうから、よかったね月曜日終わって。明日も頑張ろうな。明日は火曜日、そして明後日が水曜日、そして次が木曜日、その1週間後は生誕祭です。よろしくお願いします。ありがとうございました。では壇上の儀に入ります。あ、ちなみに今日はこちら、じゃーん、今日はこの服を着て本通りを練り歩きました。じゃじゃーん、
カセリティ、背中もこれをさらけ出して歩いておりました。誰にもバレませんでした。とっても悲しいとっても悲しい。でもちょうどいい生地感でとっても良かったです。ではでは壇上いきます。13位陣内さん、12位福ちゃん、11位しんいちさん、10位クワドリさん、9位ワウワウさん、あ変わった、13位ひりあすみさん、12位陣内さん、11位福ちゃん、10位しんいちさん、9位クワドリさん、8位ワウワウさん、7位いっちゃん、6位しんちゃんさん、5位おみかんさん、4位かずのしんさん、3位ゆさなこさん、2位阿部ひろしさん、1位やすべえさん、ありがとうございます。皆さん一日お疲れ様でした。おやすみなさい。この後ゾンビに現れたいと思います。今日もゾンビと戦ってから寝ます。皆さんまた明日、バイバーイ、またねー。